こうです。自分が話さなきゃいけないという思い込みを捨ててくださいというふうに私普段申し上げています。話がうまいとかもうコミュニケーション力があるとかっていうことになると、自分が積極的にイニシアチブを取ってパカパカ話をしなければいけないんだろうなってやっぱ思いますよね。大人の我々でも思うと思うんですけども、そんなことは必ずしもないです。自分が喋らなきゃという、自分がなんか頑張ってなきゃっていうふうに思わなくてもいいですよっていうことをぜひお伝えをいただきたいなと思います。